こんにちは、時間になりましたので始めたいと思います。今日のテーマはインボイス制度ですね、その廃止に向けてという、講演を、税理士の荒川俊之さん、荒川さんは不公平な税制を正す会の事務局長をされていて、公正な税制についてずっと、訴えてきた人でもあります。案内文を書くときにつくづく思ったんですけれども、よく失われた30年とかね、もうその言葉がよく言われるようになったけれども、考えてみたら増税の30年っていうふうな言い方もできるなと思いました。改めて、消費税は当然のことながら、それ以外でもですね、いろんなところで、分かりやすく増税っていうのもあれば、分からないようにこっそり実質的な増税をしていたり、あるいはいろんな社会保険とかも含めて負担が増えているとかですね、本当に、一般の人へのしわ寄せというか、そういうのは本当に多いと思います。なんかこの税金問題って日本が衰退している原因の一つじゃないかな、大きな柱じゃないかなと最近、考えていて、ちょうどこの10月から導入されたインボイス制度について、改めて解説してもらって、これは廃止の方にと向けていきないといきたいということで、荒川さんにお話ししていただきたいと思います。それではよろしくお願いします。はい、こんにちは。不公平な税制を正す会の事務局長をしています荒川です。本日はよろしくお願いいたします。慣れない YouTube の講師ですけども、なるべく分かりやすくですね、ちょっと話をしたいと思います。題名はですね、なぜインボイス制度を導入するのかということなんですが、まず消費税そのものについてちょっとだけ説明をしたいなと思っています。消費税、単純にですね、誰が納めてるかっていうとですね、事業者なんですね。事業者なので、一般の消費者がですね、消費税を納めてるわけではないということがまず一つあります。負担をしているという意味ではね、街歩けばですね、交通費にもコンビニで物を買ってもですね、消費税 10%、8% が、かかっていると、その分を、価格の中にその分を含まれているということなんですよね。その分を間接的に負担をしているということになると思いますけど、事業者の立場からしたらですね、それは預かり金ではないってことはもう裁判でもですね、明らかにされているという点なんですよね。負担はしているとしても、預かった消費税相当額をですね、消費者が負担をして価格の中に入れながら負担をしている、それを買ったり、そのサービスを受けたりしていることになるんですけど、それ自体は事業者が預かってるわけではなくて、売上の中に入っていて、事業者がいろんなもの、経費を払ったりします、家賃を払ったりします、そういったものの中にも消費税が入ってますから、その差し引きで国に納めるって形になるんですけど、基本的には人件費には消費税はかかっていないということなんですね。ですから事業者は売上、特にですね、小さな会社、零細企業ですね、消費税の込みでね、消費税相当額込みで売上に計上して、払う時も経費の中に、要は区分けしないでね、計算をしているんですよね。ですから事業者が年末になって売上に入っている消費税を計算をして、払っている中から消費税を計算をして、残りを国に納める。個人の方だったら、2月の16日から、確定申告スタートしますけども、消費税の場合は3月15日までに申告納付ではなくて、計算が厄介ですからね。そうすると3月31日までに、申告をして納税をする。
ということになります。ですからそれまで、消費税がいくら納めたらいいのかっていうのは分からない事業者の方は多いんですね。事業者が納付している税金です。で、実はですね、2年前の売上が1000万いかない事業者は消費税を納めなくていいですよっていうことになってるんです。これは法律上そうなってますから、小さな事業者、零細事業者は2年前の売上が1000万いってなければね、2年後は消費税を免除されていくという立て付けになってます。まあ、ずっとね、日本の消費税はこうやって計算をされてきたんですね。まあ、大きな会社っていうのは経理もいて、まあ、たくさん人がいてね、この売上の中からこう区分してね、あらかじめ消費税相当額を分けながら毎日経理をしているので、毎日例えば、今月10月ですよね、10月末の売上の消費税、払った消費税の金額が分かりますから、それを計算してこれぐらい納めるだろうというのは計算が容易になっています。2年前ですからね、ここが皆さん分かりづらいんです。日本の消費税ってここが分かりづらいんですよね。ずっとですね、今は令和5年ですよね、令和3年、ずっと皆さん仕事をしてきて、ここの売り上げ、個人の方だったら1月1日から12月31日まで、ね、ここの売り上げが、まあ、ざっくり言いますよ、1000万ね、言ってなければ、ここで売り上げたもの、原稿を隠した原稿料とかですよね、この中の消費税を計算して、まあ、さっき言いました3月31日までに納めなくてもいいですよってことになってます。まあ、1000万を超えたら計算をして申告ですよっていう話ですね。実は今日インボイスの話をするんですけど、インボイスはこんなことしなくたって、実はね、インボイスに入ってる消費税があるから、これをこの年に集計して納めるっていうのが各国、まあ、日本以外のところなんですよね。基準期間っていうふうに定めているのは日本だけですよね。まあ、これがちょっと特殊で分かりづらい点になります。実際に事業者もそうだし、まあ、私も税理士やってるんですけど、これが厄介なんですね、面倒な点なんです。これを日本はやっている理由はですね、実は帳簿、日本人は帳簿つけるのが得意、数字を計算するのが得意なので、ここの基準ね、ここを基準にしてここを計算しましょうという話なんです。ですから消費税を導入する、いつですかね、消費税導入されたのは89年、はい、平成になってからですよね。昭和が終わって平成になってからです。まあ、いろいろですね、売上税とか小売上税とか、いろいろ消費税導入をしたくて、あ、消費税って言葉は平成元年の税金なんですけど、まあ、欧州とかね、世界各国で使っている税の名前っていうのは、日本語で言うと付加価値税っていう話なんですね。で、日本は消費税、あたかも消費にかかる、ね、国民が、消費税を納めてる感覚になるようなね、名前になってますけど、消費税という名前で平成元年の4月1日から、課税されているということなんですけど、これまたあとレジュメに出てきます。まあ、そういった形で、いろいろですね、まあ、付加価値税、ヨーロッパで、多く取り入れられている税金ですね、これを日本でも導入をしたいということですね。そういった意味で、やっと導入した時に
インボイスっていうねものをヨーロッパでは使っている、要するに請求書領収書の紙ですよね。それを足してって計算をして納めるという形なんですよね。日本は帳簿がすでにねありましたし、皆さん中小零細がしっかりつけている、まあ、そこを考えてインボイスよりも帳簿の方が負担が少ないだろうということで、帳簿方式という形式が取られた。要するに今始まっている10月1日のインボイス制度というものではなくて帳簿方式で始まった経緯があります。そういったものが消費税で34年続いたわけなんですけど、これを今年の10月1日から変えてしまったっていうことなんですね。まあ、なぜ変えたかっていうと、まあ、結論はですね、将来の増税ですよね。要は複数税率、今税率が 10% と 8% ですね。実は 0% っていうのもあるんですけど、まあ、輸出企業が使っているものですね。まあ、0% っていう言葉は法律には出てきませんけど、基本的にはこの3つ、一般的には2つって言われてますけど、まあ、0% も入れると3つあるんです。でこれを税率を上げたい、10% から15、20とヨーロッパ並みに上げたい、なぜ上げたいかっていうと、財政もね、赤字国債を発行してますし、財政が今、非常に悪いわけですから、まあ、税金をたくさん取りたいということですよね。まあ、その時どこから取るかっていう話です。これもレジュメに出てますけど、法人税なんかを下げて、まあ、特に大企業を、ね、中心に下げて、まあ、下がってきましたよね。実はね、もう表面税率でも、ね、30% から今ね、下がってるわけですから、そういった意味で、法人税を下げながら消費税を上げていくっていう感じです。まあ、消費税の方が公平だっていうふうに政府は見てるわけですよね。そういったことで、消費税を上げてって税収の穴埋めにしようということが、一つかなと思います。複数税率が、10%、8%、0% 以外にもたくさん出てくるときに、紙でね、税金が消費税相当額がいくら、パー率がいくらっていうのが明らかにしたものが証拠になって、それをもとに計算をする、まあ、ヨーロッパ方式ですよね。まあ、これを使いたいということです。今日はその話を先にして、まず話を進めたいと思います。レジュメの方の1ページですね。そこに書かれているインボイス制度、これカタカナが政府最近好きですよね。マイナンバーとかね、使ってますけど、マイナンバーも、いろいろ問題が起きていますけど、インボイスもまあいろいろ問題が起きるとは思います。まあ、英語で言うとインボイスは請求書なんですよね。なんで請求書が今更問題になるのかと。今までも請求書発行してたんですよね。うん、で一部にはまあ請求書発行しないで、まあいいねでお金が入ってくるとかね、言われるままお金をもらってる、まあ、中小企業個人事業主としていますけど、基本的には請求書を出してこれだけの売り上げなんですよと。ですから、働いた分くださいという話の請求書ですね。これにある事項を付け足して税務上正しい請求書を発行したものに対しては消費税を計算できるということになったわけです。なのでそこに書いてある1ページ目ですね、日本語で言うと、これインボイスって法律用語じゃないですからね、日本語で言うと適格っていうのがつきます。正しい請求書ということですね。適格請求書と保存方式
っていうのがあのインボイス制度の日本語名なんですね。で、先ほど言った売上に入ってる消費税から払ってる消費税、この払ってる消費税を引けるかどうかの時に、今までは帳簿につけてあれば、ね、それをもとに計算できました、それで計算していいですよ、引いていいですよってなってたのが、これからはこのいわゆるインボイス適格請求書がないと、もう払ってる消費税を売上の中に入ってる消費税から引けないよと、引けませんよという話なんです。ここが変わるということ、仕組みが変わるということです。具体的に何が付け替わって適格っていう言葉がつくのかどうかっていうことなんですけど、1から10、ね、7から10を付け足したということになります。今までは請求書、等ですか、領収書とか明細書、まあ名前は何でもいいんですけど、まあそういった帳票類ですよね、発行事業者の名前ですね、不公平な税制を正す会、ね、発行者、ね、請求書領収書出すという、ね、で取引年月日、2023年10月14日、取引の内容、行使代とかね、で取引の金額いくらいくら、ね、で消費税額はいくらと、ね、交付を受ける事業者草の根アカデミーですか、まあ名前を書くで7番ね、これは行使なんで 10% の軽減税率ではないんですけど、 10% という率を書かなきゃいけない、軽減税率ではないですよ、行使料って形名目ですね。で税率ごとの合計した対価の額ね、税率ごとの消費税の額適用税率と、発行事業の登録番号、ね、これを書かなきゃいけないということです。でこれが追加項目になります。まあ、7番はね、軽減税率じゃない旨っていうのはなければ書かなくていいんですけど、まあ、税率ごとの 8% の消費税額、10% の消費税額、ね、8%、10% って書かなきゃいけないということですね。で登録番号、これは国に申請をして番号をもらわないと番号は発行されませんから、これを書かないと、いわゆる適格請求書等にはならないということですね。ですから、売上に入ってる、ちょっと書きましょうか皆さん売上がありますよね。で経費が ありますと、ね、で今まではまあ 10% ないし、まあこれをまあ乗っけてたわけですね。まあ経費もですね、いろんな経費があるんでちょっと分けますけどね、まあ人件費は消費税かからないっていう話をしましたから、まあ他のところね、まあ計算をして税込みで処理をしてますから、この分の 10% 部分ね、まあ、これを1年間まとめて計算をして A で、これが B、ね、A から B を引いてこれを納めるという形になります。まあ、時にはこれ 8% の方もいらっしゃるということですね。まあ、そういう形になり、あ、そちらの方見えないですかね。まあ、そういう形になります。でついでに今言っちゃいますけどね、
インボイス番号を登録してない方、ここにも会場に、インボイス番号を登録してない方がいましたが、今まで請求書売上ね 10% 計算をしてました、まあ、これはこれからも 10% 計算していいんですよ。だけどインボイス番号が載った請求書とは発行できないんですよ。発行できないけど普通の請求書は発行できるんですよ。適格ではなくて適格でない請求書は発行できます、今まで通り、ね、10% って書いてあってそれは違法じゃありません。価格の中に入りますからね。で、かたやじゃあ払ってる方ね、払ってる方お金を払いますから、その時に領収書を見てください。この中の領収書に、インボイス番号が入っている、いわゆるインボイスという書類ね、領収書が入ってればこれ引けるんです、ね、引けるんです。でこれがもし入っていないとすれば、ね、いや例えばこの分、ね、3分の1入ってませんでしたって言ったらこれこの分引けないんですよ。そういうことなんですね。この分がインボイス番号がついてない経費ですよということです。まあ、タクシー、個人タクシーなんかアンドンで区分けされてるそうですね、個人タクシーで上のアンドン、ね、車の屋根の上にね、色で、白と黄色でしたかね、うん、でそういうタクシーでこれかこれかって分かれるってことなんです。それを見ながらタクシーを乗らないと思いますけどね。そうするとこの分が負担が増えるんですよ、引けないからね。単純ですよね。この事業者はこの納付が増えますよね。で逆にではこの部分が実は相手方ここの相手方が払う経費になってるわけですよね。インボイスは発行できないからここの経費はインボイスが発行できてないからここの会社は10% としたらね、まあ、分かりやすく全部この人の経費だとしたらこれインボイスじゃないから引けないからこれをまるまる国に納めるってことになりますから負担が増えるんですよ、こっちの事業者ね。だからこの方に仕事を出すのをやめようか、負担が増えるからこの人じゃなくてね、A さんじゃなくて B さんの方はインボイス登録してるから同じ仕事だったら B さん、AB になっちゃいますけど A さん B さんね、こっちは AC、 いや BC ね、こっちに出せばこれが 10% 引けますよって言ったらどっち出します？皆さん同じ金額、ね、50万、ね、同じ金額、こっちは消費税引けます。ただ同じ仕事同じ中身だったら B さんに出してしまうから A さんは困っちゃう、仕事がなくなっちゃうんですよね。そういったことが今起きている、起きようとしているということなんですね。なんで今までちゃんと引けてたのにインボイス制度が入ると引けないのかって話なんですね。でこれは実はおかしいんですけど、後でまた話しますけど、なんで急にこれ引けなくなるのっていうことが不思議だと思いませんか。ね、34年ずっとこれでやってきて引けないっていうのはちょっと、まあ人権問題って言っても大きさではないかもしれないですよね。この人にとってはね、売り上げが全部
なくなるわけですからね。まあ一つだけだったとしたらね。ということが今非常に問題です。で我々まあ本業の会計事務所でもですね、この区分けをしなきゃいけないんですよ。一個一個。今度確定申告でお客さんからもらった領収書を一個一個見なきゃいけないって、これはねもうどうしようかなと思って馬鹿げてる話なんですね。まあこの煩雑さを緩和する措置はあることはあるんですけど、まあ、経過措置というものですよね。まあ、それは3年ないしプラス3年6年で終わり、ね、7年目以降はそういう緩和措置はなくなるわけですから、同じ苦しみはそこからまた続くわけですよ。逆に言うとそのこの6年間はいろいろな運動が悪いわけじゃなくて、こういう人たちのために経過措置といって緩和措置を政府は作ったんですよね。またこれがね分かりづらくてもう大変になっている、理解しづらい、消費税自体が理解しづらいっていう税金ではあるので、非常に混乱をしています。さてレジマに戻りましょう。はい、ずっと話してたら30分になってきましたね。レジュメ2ページ目です。ここに適格請求書のサンプルがあります、ね、それぞれこの方が見やすいと思いますね。はい、株式会社三角が発行した請求書です。それぞれ番号を振っておきましたから、こういったものが必要になってきます。ですからこの 10% 対象丸8番のところ丸9番のところをね確認をしてください。丸7番は軽減税率ですよっていう旨が書いてあります。で丸10番登録番号ね、 T から始まる番号で13桁あります。これをもらうもらわないで、変わってきますね。で適格簡易がついてますけど、これは宛先が書いてないわけですね。まあ、それと簡易的に9番8番のところが変わってくるということなんですね。合計額、9番か8番どちらでもいいよっていう話になってます。後でレジュメを読んでもらえばいいと思います。これは一般消費者に売るお店とかね、まあ、小売店なんかそうですよね。うん、まあ、そういったところはいちいち名前聞いて宛先書かないですから、そういった意味では、簡易という意味になります。でこれがないと消費税の計算ができませんよという話になります。もちろん法人税も所得税も経費払った証拠としたら今までのもの番号がつこうがつく前がこれは、もらっておかなきゃいけないという話です。これはあくまでも番号がついているいないというのは消費税の計算においてのみになります。ということで、何が変わるのか3ページ目のちょっと図をご覧ください。一番左側のお客様ね、消費者がいて、真ん中にフリーランスの方がいると、ね、で相手方も免税事業者だとするとで100円のものに、まあ、消費税を足して110円、ね、フリーランスの方は売り上げがありました、ね、で一番右側の人に、経費を払います。60円税抜きとして60円、分かりやすくするために、10% 6円66円払いますということです。そうすると今までは、税金がね、まあ、計算すると10円と6円払った方は6円、もらった方に10円ね、負担をしてもらってるから10円から6円引いて4円を
納めるって形になりますね。でインボイスが始まりましたから払う方がインボイス番号を登録していない、一番右側の人ですよ、右側の人ね、消費税インボイス発行できてないからこの6円は消費税としてカウントできない、計算をできないということになりますので、10円から引くものがないので、この真ん中のフリーランスの人は10円を納めることになります。ということは6円多く負担をしているわけです ね, ね、そういうことなんです、負担が増えますよ。じゃあ逆に右側の、ね、免税事業者に対して、ね、ちょっと負担が増えてしまったから66円じゃなくて60円にしてくれない、あなた消費税納めてないよね、だから6円値引きしてね、で交渉をして、じゃあ分かりました66円じゃなくて60円でいいですっていうことになれば、66円払わないから6円、このフリーランスの人は前よりは6円手元に残るんですけどね、消費税は6円増えてるわけだからね、プラマイゼロ、まあ結局損はしないってことになります。こうやって真ん中のフリーランスの人は交渉できる強いフリーランスの方ね、この人じゃないと仕事ができない、という強いフリーランスはまあそういう交渉ができるだろうと、ね、大手お客様が大手の出版社だろうが何だろうが、ね、このフリーランスしか書けない、ね、演技できないとかね、まあそんな喋、れない、ね、私はもう大手に交渉できないぐらいですから、交渉できるすごいスーパーな、有名な、講師でしたら、講師料はもう負けないよということを言えるんですけど、負けて、消費税をカットすることになるかもしれませんね。まあそんな形で価格交渉力が弱いわけですから、今まで、消費税法の中でも先ほど言いましたね、冒頭言いました免税事業者、消費税を納めることを計算することを免除されている、そういった小さな事業者に対してね、まあこれを特別扱いしてるかどうかってね、こう皆さんもしかしたら言う方もいるかもしれませんけど、やっぱり価格競争力が低くてね、やっぱり食べていくために一生懸命ですから、まあ、これを保護することも大切なことになるわけです。ですからいろんな特例はねあったんです、ね、帳簿方式でやってきたのもまあこういったね日本の国民が得意なところを生かすためだったわけですから、まあ、それを今回は、なくす、あごめんなさい、なくされてないんです。実はねインボイスがなきゃダメですプラス帳簿もつけてくださいっていうことなんですよ。これもまた矛盾してるんですけどね、帳簿は今まで通りつけなきゃいけないっていうことになっています。ですから煩雑になっているということなんです。で右側のね、免税事業者がいややっぱり値段交渉できないから、まあ、消費税のインボイス取りましょうと登録をした、現在はだいたい免税事業者が7割登録したと言われてるんですけど、原稿にも書いたんですけどね、まあ、9月末までに取り消しをした、分からずインボイス登録してしまった人もたくさんいたらしいので、取り消した人もいるようです、そういった形でね、インボイスを登録するしないで、分担をされるケースも出ているわけですよね。私もあの9月の末にですね、ストップインボイスっていうフリーランスの方がやったあの、まあ、抗議活動にねちょっと行ったんです。6時からね、行って、まあ、首相官邸前で
話を聞いてました。まあ、1000人以上が参加したということなんですね。フリーランスの方、もちろん有名な人もいました。ラサール石井さんなんかね、まあ、特にまあ名前は皆さんご存知かもしれませんけど来てましたね。そういった方々がまあ反対をしていた、まあ、大学生の方もいました。大学生の方は、ね、もう関係ないんだけど将来インボイス、ね、制度で苦しみたくないということで参加したっていう人もいました。まあ、声優の方、俳優の方、ウーバーイーツの配達の方、あと農業をやられている方ですね、まあ、そういった方々、ね、来て反対をしていました。実務が煩雑になるってこともそうなんですけどね、まあ、将来増税のためですから、まあ、そういった意味でも反対をしていたことになるんですけど、そういった方々、レジュメの4ページ目ちょっと開けてください、ね、インボイスを登録するかどうか迷って、何もしていないという方もいるようですが、どうするかね。先ほど言ったような例、まあ、ちょっと桁を上げてありますけどね、一番左側のところ、ね、100万円の消費税相当額から払ってる消費税が60万円ぐらいだと。で40万円納めてきました、ね、この人はそういうふうな形です。で払ってる方、ね、今まで60万円引けたんだけど全部フリーランスの方に払っていたわけなんですよね。でフリーランス A の方に払っていた。 A はね、まあよくわかんないけどインボイス登録しましたと。やっぱり値引きされるのも嫌だし交渉するのも面倒だし、今まで通りがいいから、まあ、言われるままインボイス登録しましたという形で、下のフリーランス B の方、いやいやこんな面倒くさいことはしたくないし将来の増税にも反対だと、インボイスは面倒くさいし反対だよと、登録しませんよということね。そうすると左側の業者は AB どちらに出すか、ね、自分が可愛い、ね、A に出せば40万円の納付で済む、 B に出すと、自分が負担をすることになるということで100万円納税が40万増えるということですね。ごめんなさい、60万増えるということですから、どうしようかなと、ね、迷うわけです。ですからフリーランス AB、ね、どういうリスクがあるかというと、インボイスを登録するとずっと皆さん消費税を計算して納めることになりますからね。でインボイス登録して来年ね、消費税今まで計算してなかった人ね、免税使用者、特にね今まで消費税納めたこともない人、ね、今までも消費税納めてた人は、まあ、そんなに今までと変わらない、ね、ほぼほぼ変わらない。今まで消費税を納めたこともない人がインボイスを登録してしまった、その方は今年の10月1日から12月31日まで消費税の計算をしないといけないですよ。1月から9月まで消費税は計算しなくて済みますけど、分けて計算をして来年の確定申告をすることになります。で令和6年は頭から消費税計算をして1年分ですから令和7年の3月の確定申告を納める、ずっと消費税計算をして納めるんですよ、ね、今まではある年は1000万いかなかったから、ああ今年は消費税納めなくてよかった、ああ今年は1000万、2年前が1000万だから納めなきゃいけない、貯金をして、ああでも貯金使っちゃったから納めてなくて滞納です、ちょっと払えないから分割です税務署に行ってきましたなんていう人もいました。これからはそんなこと考えずに、ね、1000万以降が行く前がこれずっと払うことになります。申告ね、今までと同じで1000万あ2年前行ってないからあいいなと思ったら無申告で税務調査があるかもしれないし連絡が来ますよ、納めてくださいということです。ね、
で必ずそれはインボイスを保存してないと、ね、保存してなかったら、消費税の計算ね、売上にフリーランス A の方ね、請求書を出していればこれを保存しなきゃいけないって義務がありますから、ね、7年間保存です。で払ってる方の領収書もら払ってる方ですから相手からもらう方ですよね。これも保存しとかないと、ね、消費税計算するときに困りますよ。税務調査があったときに、あ、インボイスないですから全部ね、この分も納めてくださいってなりますからね。まあそういったことです。で B の方はまあ多少値引きされて6年間は値引きされても売り上げが多少あるだろうと。で7年目ね、もしかしたらもう仕事がなくなる可能性もありますね。皆さん可愛い、自分が可愛いということですから、ただそれは力をつけて自分しかできない仕事とかね、もしくは値引いたままで、今までの売り上げを少なくなっても値引いたままね、計算をして、生活をしていくという選択をする、まあ、気持ちは楽です。あの消費税は計算しなくてもいいし、インボイスなんか発行したら保存しなくてもいいしね、まあ、そういったことになります。まあどちらがいいかね、相手次第っていうのもありますから、どういったことになるやらです。まあ、ちなみにまあどうなんですか、私もまあよく知らないんです、聞いた話、不公平な税制を正す会の共同代表の古藤先生いわくね、やっぱりヨーロッパの事業者、韓国の事業者ね、小さな事業者は本当もう苦しいですよ。まあ、消費税入ってますからね、韓国は 10% でインボイス入ってます、ね、でも本当小さな事業者潰れる、もしくは売り上げが少ない、厳しい状態が続きます。まあ、そういったもので新たなね、事業が始めたい、先ほどの学生が事業を始めたいね、まあ、あまり売り上げが上がらない、1000万はいかない、そういった人の新しい芽を摘む形にもなりかねない税金なんですけどね、まあ、世界各国そういった傾向が見られるようです。で、5ページ目ちょっとお分けください。先ほど世界各国は付加価値税という日本名で言うとね、消費税という言葉ではなくて付加価値税という、まあ日本語に訳すとね、そういった税金なんですけど、何が違うかっていうところは先ほども話したように、日本は帳簿方式なんですね。帳簿があればいい、ね、帳簿あれで、途中から帳簿および領収書等になったんですよね。でそれがあれば、まあ払ってる消費税を引けたわけです。でこれにインボイスがなければいけない、プラスインボイスがなければいけない、適格請求書、適格っていうついたものがないとダメですよってことになりますから、負担が増えるわけですね。どこかで負担が増える形になります。収入が増えるのは、国だけですね。だいたい財務省が言ってるのは、2840億ぐらい税収は上がると言われています。で一説によるともっと増えるんではないかと言われています。国が税収が増やす道、まあ、道具って言っちゃいけないですけどね、まあ、税金というのはそういうものですからね、国民から事業者から税金をいただいて、まあ、国というものを運営するわけですから、税金はまあなきゃいけないという、まあ、世界には税金がない国もありますけどね、まあ、天然ガスがあってね、まあ、生活ができる国はそういう国があるようですけど、基本的には税金をまあ徴収をして国が運営されると。で問題はどこから取るかという話になりますから、まあ、薄く広くって日本の政府は言ってますけど、まあ、年金だけのね、働いてない方からも取れる税金って言ってますけど、さっき言ったように
税金ではないんですけど、価格の中に入っている税金相当額を負担させているということですからね。だからこれ自体は本当は法人税だって皆さん所得税だってそうなんですよね。法人税だって売上から経費を引いて、売上がなかったら税金も払えないわけですから、まあ、法人税の場合は明らかなんですよね。売上があって、ね、で経費があって利益が出て利益に税金がかかるわけですからね。儲かってなかったら法人税出ないんですよ。で個人でも所得税ね、売上があって経費があって儲けがないと暮らせないですからね。暮らせないね。でも消費税はさっき言ったように、まあ、売上、課税、はい、ほとんどの法人は売上に消費税入ってます。で人件費がありますよね。人件費がまあ半分ぐらい人件費だったら、これ人件費消費税かかりませんからね。赤字でも、ね、人件費たくさん払ってね、売上がちょっと減って人件費がちょっとかかりすぎたなと赤字になったら法人税出ないんですけど、消費税は赤字でも消費税払うんですよ、ね、消費税を負担してない、事業者って損は多くはないですよね。ですから、滞納が一番多い税金だと言われています、ね。まあ、そういったところ付加価値税との違いっていうのは、日本は帳簿方式で、帳簿プラスアルファインボイス、付加価値税っていうのはインボイスがあればいいですよってなってます、ね、帳簿がなくても引ける、当然引けるものなんです。ヨーロッパではね、インボイスさえあれば売上に入ってるインボイスに入ってる消費税計算をして、自分が持ってる払ってる方の消費税のインボイスをね引いて納めるわけですよね。で帳簿なんかいらないっていうことなんです。で韓国はまあ、デジタルインボイスというのがほとんど流通してますから、韓国に旅行行った人はもしかしたら見てて分かるかもしれませんけど、大体もうクレジットカードで、皆さん払いますよね。どこの店でもクレジットカードで、払っている。現金はほとんど少ないんですよね、まあ、そのデータが全部国税、まあ、韓国の国税庁に全部流れます。全部流れてあなたの消費税はいくらですよって小さな事業者に来るんですよね。まあ、そういった仕組みになっています。日本はちょっと違うんですけど、ヨーロッパを目指してますから、まあ、ペポル方式っていって民間の業者が使っているネットワークに入っていって、まあ、そこでまあ消費税をカウントしていくって形になってますけど、まあ、そこにも国税庁は入れますからね。まあ、今は電子インボイスっていうのを日本は同時にね10月1日から導入をしてますけど、まだまだ少ないです。将来的にはその電子インボイスが増えてくれば、まあ、全部韓国みたいな形で、デジタルデータでね、もうデータがいってあなたの税金これだけですよっていう話になるかもしれません。まあ、日本はね、なかなかそういうふうにはならないと言われています。でインボイスペポル方式っていうのはちょっと今レジュメには出てなかったですけど、まあ、インボイスが導入されてますからね、この部分をどう考えるかっていうことがまあ大事になってきます。6ページ目ちょっとお分けください。朝日新聞、ね、9月30日インボイス、野田元市長の心残りってありますけどね、あの 10% に決めたのは、ね、民主党ですよね。まあ、その後自民党さんが上げてったことになるんですけど、ね、ここにちょっと引っ張ってありますけど、防線でね半分よりちょっと左側ですね、インボイスは軽減税率が選ばれていなければインボイスは始まらなかった。軽減税率を入れたら民主党ですからね。インボイスは要するに複数税率を入れなかったら始まってないって答えてるんですよね、野田さんはね。
まあ、そこら辺をちょっと後で読んどいてもらえばいいんですけど、まあ、複数税率で税率を上げるためにインボイスが導入されてるわけですからね。ということが、一つ大事な点です。ですからレジュメ7ページ、なぜインボイスかっていうのは、先ほども言っている通りね、税率を上げていくときに、まあ、8から10に上がったときもそうですけど、やっぱり国民の負担が増えるから、生活必需品をこう 8% にしたという文化的な、新聞はなぜ 8% なんでしょうかね。まあ、いろいろ議論になりましたよね。お酒は10なのか8なのかなんて議論もありましたけど、まあ、いろんな議論がありました。これまた上げるときにそんな議論になるわけですよね。でその時に、まあ、複数税率でインボイスを導入してれば上げやすいって言われてるんですよね。本当なんですかね。今、まあ、野党の方で、ね、消費税を 5% にっていう声もありますね。下げる方はじゃあどうなんでしょうね。インボイスがあれば楽なんじゃないですかね。その辻褄が合わないですよね。インボイスがあれば上げやすい、下げるのも下げやすいんじゃないかなと思ったりするんですけど、まあそういったことがね、インボイス導入されたんだったら下げて実験してみたらいいんじゃないかなって私ふと思うことが多いんですけどね。で景気が悪い中でね、下げたらどうなるかっていうのはちょっとやってみたら面白いなと思ってます。で税金ってそもそもね、先ほども言いましたけど、なぜ必要なのかということですよね。で皆さん、あの消費税って社会福祉のために必要だってこうテレビなんかで大体ね、上がる時に社会福祉だからしょうがないよねってこう街頭インタビューでね、こうよく出ますよね。本当にこれ社会福祉に当てられてるかどうかってことなんですよね。まあ、今異常気象もあったり、パンデミックね、コロナもあったり、まあ、戦争がまた、ね、中東でありました、その中、まあ、物価が上昇してますよね。先ほど林さんも言いました、30年ずっとね、所得が上がらない、給料も上がらない、でも消費税は上がっているしね、物価も上がっている、生活苦しくなっているわけですからね。その中でも法人税は下げられてきたんですよね。でもコロナ禍終わって税収が上がりましたっていうのは、法人税収も上がってるんですよ。もちろん消費税が8から10に上がったから上がったっていうのもあるんですけど、上がってるんですよね。これ昔の税率だったらもっと税収が上がったんじゃないかなと思ったりしないでもないですね。でこの税収は国民のために使われる。日本国憲法はね、福祉国家なわけですから、税金は福祉財源に使われるべきだというふうに、私も思います。で、ちょっと飛びますけど9ページ目ちょっとお上げください。その中で消費税の第1条ね、ちょっとここ読んでみたいと思います。9ページの7番の消費税の存在理由、こう四角で囲ってあるところが消費税法の第1条です。税法には非常に珍しい、第1条です。この法律は消費税について課税の対象、納税義務者、税額の計算の方法、申告、納付および還付の手続き並びにその納税者の適正な意向を確保するため必要な事項を定めるものとする。ここまではいいですね。その後、消費税の収入については、まあ、国ですから収入っていうんですよ、地方交付税法に定めるところによるほか、毎年度制度として確立された年金、医療および企業、医療および介護の社会保障給付並びに少子化に対処するための施策に要する経費に充てるものとする。でこう書いてある
平成24年8月22日に改正になったと、もう書いてあるんですけど、これ書いてあるだけの趣旨って書いてありますよね。趣旨とね、ここのところでみんな書いてある、ああそうだ、消費税に、消費税ってね、社会福祉に使われてるのがしょうがない、ここから来ているように感じます。だけども実は違うんですよ。騙されているということが、まあ、ちょっとレジュメに書いてありますけど、例えば、そうどうですか、目的税というものが、まあ、こう税金のジャンルで分けるとですね、あるんですけど、まあ、例えば、しかしその下の後ね、消費税は社会福祉等のためだけにもちろん使われてるけど、他のためにも使われてるんです、まあ、それを一般財源といって、法人税とか所得税とかと同じ分類にされてるんですね。ですから法人税だって社会福祉に使われてるんですよ。所得税だってそうだと、ね、ということなんです。で、目的税というのはそこにちょっと書いてあります、ね、その使い道が決められている、使い道も決められているんですよ。取った時決められている、取った時から決められているんですよ。それは目的税と言います。これは地方道路税、自動車所得税、軽油取引税、これは取る時からもう自動車の産業、道路に使うって決めてるわけですから、ね、それは国民健康保険税もそう、都市計画税、入湯税、宅地開発税、事業所税なんかもそう、ほとんど結構地方税に多いですね、国税にも目的税があって、森林環境税、ね、電源開発促進税、復興所得、これは分かりやすいですね、復興所得税、ね、復興特別法人税、これは皆さんご存知の通り、東日本大震災の復興のために使われるものですよ、ね、そのために特別会計で財布を別にしてあります、ね、別にしてあるんですけど、最近ですね、軍拡のためにそこから、ね、お金をちょっとかすめ取ってこっちの方に軍事に使おうという動きも出てますよね。で、復興特別法人税もやめてしまいましたよね、3年でね、ね、で復興特別所得税も、ね、延長して税率を安くして、ね、そこで、軍拡に使うためにちょっと徴収して、こっちの軍拡のための財源にまたしようとしてるっていうことが最近ね出てきましたね。まあ、そういった意味で目的税はちゃんと財布が別にしてあるということです。多分皆さんも生活してるときそうじゃないですか。自分のためにだけに使うポケットマネー、ね、奥さんに内緒の、ね、財布を持っている人がいると思いますけど、ね、これは子供のために残しておく預金とかね、こう分けて、ね、使う人もいます。分けてあれば分かりやすいですよね。これも子供のために使う、もう預金だから子供のために使う、まあ、それと同じように使い道がはっきり分かれている。消費税は消費税の特別会計っていうふうに財布は別にしてませんからね、別にしてないんですよ、ね、法人税と同じ、全部同じ財布から、全部払ってるわけですから、ね、これはいわゆる訓示規定っていうふうに、専門家の中では呼ばれています。まあ、それをうまく使われているということですね。で、消費税法、あと政府の理屈が10ページですね。消費税って、すごくいい税金なんだっていうのを3つ、財務省の中に、ホームページに書いてあります。景気の変化に左右されにくい、税収が安定している、働く世代など特定の人に負担が集中しない、まあ、だから消費税をどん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 上げたいですよね、上げたいんです。本当にそうなのかなと思いますけどね。景気が悪くなる、ね、景気が悪くなれば当然、事業経済活動もこう下火になってきますからね。
まあ、変わらない。食べるものってでも人間食べなきゃいけないですから、まあ、食べ物はでも 8% とか、ヨーロッパは 0% とかね、税率かかってないとか低いですよね。でも日本は 8% 結構高い。まあ、これは食べていくわけで確かに安定してるかもしれないですけどね。他のところはやっぱり左右されますよ。でも、ね、で税収が安定している、まあ、確かにね安定しているところもありますけど、やっぱ景気が悪いでやっぱり上げ下げあります。これはどこの税収も同じです。まあ、とかそのブレが少ないっていう意味では安定してるかもしれませんね。で働く世代、まあ、確かに消費の中でいろんなものに使われているから負担させているわけですからね、まあ、そういう意味では集中しないということになりますけど、ただ先ほど言ったように法人税と所得税、まあ、戦後の税収不足の時に法人税も所得税も高かったわけですよね。儲かって働ける人、稼ぐ力がある人、稼ぐ企業からも取っていたわけです。それがだんだんね、俺たち働いてんだからそんなに税金取るなよ、もう日本も復興したことだしね、税収を取るなと、じゃないと海外に対抗できませんよということで、法人税がだんだん下がってきた、所得税率も下がってきた、ね、じゃあそこの税収少なくなった部分をどうしようということで消費税が入ってきたということですからね。それが8ページちょっと飛びますけどね、8ページの下のところに、1989年、ね、消費税が入ってから2022年の33年間の税収の増減、ね、A は消費税476兆円、ね、累計で国に入ってきました。 B 法人税とかね、事業税っていうのは地方税、法人住民税、これはいわゆる企業活動の税収が324兆円、ね、ずっと税率下がってますからね。であと所得税、住民税、これは個人の方ですね、これも減収があります、減収がありました、ごめんなさい、増収の累計額と減収の累計額ね、ごめんなさい、それぞれが企業は324兆円、個人の方の減収が289兆円ですから、消費税社会福祉のためですよ、皆さん負担してくださいね、集めた476兆円、その代わりに減収がそれぞれ324兆円289兆円ですから、差し引き137兆円減ってるんですよね、国の税収ね。ね、でこの穴埋めをしたいんですよ、ずっとしたいんですよ。で、まあ、とにかく、まあ、法人企業活動は経団連がうるさいですからね、まあ、大企業、もう世界に名だたる大企業が入ってます、車産業、確かにそのが広くて、トヨタが頑張らないと日本が良くならないということで、トヨタの減税、試験研究費とかね、世界各国の、子会社から配当をもらうときに配当に課税されたらトヨタ本社に入りませんからね、日本に還元されませんから、その分は課税しないようにってお願いをしていて、政府がいいよそこはもう課税しませんってなって、世界各地の子会社から、日本の本社のトヨタに配当が入ってくるわけですね。まあ、そういったこともありましたね。そういったことで、経団連の声が大きいですから法人税が下がってきた、ね、やっぱり、大企業は収入高いです ね、まあ、日産のゴンさんなんかね、最後犯罪者になりましたけど、あんなにいくらもらってたんですかね、ちょっとすっかり忘れましたけど、何十億、80億ぐらいもらってなかったですかね。そんなに皆さんが働いたお金でね、逃げちゃいましたけど、まあ、もちろん税金払ってたんでしょうけど、昔よりは税金が少ないわけですよ、当然ね、それだけ、そういったところの消費税を税収穴埋めしてたわけですから、その分ね、社会福祉に
ちゃんと投入されていたんでしょうけども、もっとね投入されてもいなきゃおかしいんじゃないかなっていうふうに思います。それとそうそう1時間ぐらい経ちますけどですね、前にあの消費税上げた時に 複数税率にした時に、消費税法の法律があります。最後のところ11ページね、あのここら辺不公平な税制を正す会の浦野共同代表もよくこれ言うんですけど、あの複数税率上げた時にね、これちょっと下線引っ張ってありますけど、これ税法ってね一緒くたでねもう難しいから、国会で一緒くたに増税も減税も一緒くたにこう法律を作ってしまって一括承認なんですけどね、まあ、その中の一つがこれなんですけど、要は複数税率を導入するときに、課税部だけ言いますけど、消費税の軽減税率制度の導入後3年、まあ、3年過ぎてしまいましたけどね、目途に適格請求書等保存方式、これが正式名称、これがインボイスですからね、導入にかかる事業者の準備状況および事業者取引への影響の可能性、ね、これなんかを見てね検証して必要があると認められるけど、その結果に基づいて法制上の措置その他の必要な事項を講ずるってこう書いてある。でいろんな運動があって、確かにね、先ほど言った細かいことは言いませんけど経過措置ね、面倒な措置が結構入ったんです、ね、消費税、ね、免税から事業者インボイス登録したから大変でしょ、最初の3年間は、ね、2割だけ納めてくればいいよって話になった、まあ、そういった経過措置はここに書いてませんけど、そういったものを導入した、確かにこれ導入した形になってますけど、ちゃんとねこの事業者の検証したかどうかね、これがちょっとわからない、出てこないんですよね。今フリーランスの方がどれだけね、これ負担をしていくのか、そういった試算なんか一切出てこないですよね。でそれに基づいて、まあ、措置を講じなきゃいけないし、先ほど言ったインボイス等ではなくて帳簿方式のままでもいいと思うんですよ。これは先ほど言いましたけど、ヨーロッパも韓国もですね、やっぱりインボイスがあればっていうよりもですね、これ必ず売上の中から経費を払うわけです。で、儲けが出てくるんですけど、まあ、例えば私がずっとね、こう講演活動で食べていけるわけではないんですけど、仮に私がずっと喋っててね、日々ね、家族を養ってね、生活できる、ね、もうそういった講師業だとしてね、まあ喋るわけですから、まあ、経費はかかるわけですよ。本を買ったりとかですね、他の講演聞きに行ったりとかね、で原稿を書く、まあそんなにかからないかもしれませんけど、こうパソコンも買うし鉛筆も買うしね、まあ、経費はかかるわけですよ。売上の中から経費を払ってるわけですよね。ですから必ず経費はかかるわけだから、それはインボイスとか帳簿がなかったら認められないのかっていうことなんですよ、ね、それを持ってなかったら絶対認めないの。これ消費税法の話をしていますけど、まあ所得税もそうなんですけどね、経費は絶対かかってるはずなんですよ ね。でそういったものは必ず経費があるにもかかわらず、ないインボイスがないから認めないよっていうのはおかしな話になってくるんですね。でヨーロッパでは、これも古藤先生、うちのね代表が言ってる話ですけど、ヨーロッパではこれ当然の権利なわけですよ。消費税もうこのインボイスがあれば引けるって話しましたけど、その事業をやってるとどんどん消費税ってこう累積していく、まあ私も払う業者、こう鉛筆で作る業者がいますよね。この業者だってこの先にね、これを作るために材料を作ってる業者がいるわけですよね。で
消費税がどんどん段階的にかかっているわけですよね。これが消費税がどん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 累積していく形なんですが、昔のですね、あの年配の方は分かるかもしれません、中曽根内閣の売上税はまさに売上にかかる消費税を納めてくれって話だったんですね。だから払ってる消費税は無視してるから、大変な税だったんですけど、反対運動でダメになったということなんですけど、この払ってるものを引いてくれるっていうのは、これはまあ言ってみれば権利だと言ってもいいぐらいなんですよね。ですからうちの共同代表の浦野もですね、こともこれは権利だということなんですよ。絶対認められるべきものなのに、しかも日本はずっと帳簿方式でやってきて、これで良かったのに変える必要がないということも含めて、インボイスっていうのは入れる理由がないという話をしています。なので、フリーランスの方を応援をしているわけなんですけどね、まあ、そういった意味で、インボイス制度はいらないし、我々あの不公平な税制を正す会にとってみればですね、消費税もそのものもね、実は、先ほどの税収法人税と所得税の税率が下がった穴埋めに使われていることがありますけど、この基本的に大企業とかね、儲かってるところが負担ができるわけですからね、もう一回負担をしてもらってね、この日本財政を立て直せばいいだろうと、ね、で納めてない納められない人は、まあ、頑張ってね経済を良くするために、売り上げを上げて儲けて、その中からまた所得税ないし法人税払って、ね、その能力に応じて払うべきなんですよね。で一律消費税なんかは 10% 昔、まあ 8% ですけどね、で 0% あるって言いましたけど、日で言ってる大企業も 10%、ね、小さな事業者も 10%、 これが公平かっていうと公平ではないと思います。で利益の額が全然桁違いですからね、まあ、その中でどうやって暮らしていけるかっていう話ですから、それは負担に応じてやっぱりね、すべきだというふうに考えています。で我々不公平な税制を正す会、不公平な税制を正す会はそういった観点から、税金問題を捉えています。なので消費税は逆進性がある、これはもう政府も国会議員の先生もね認めて喋ってるわけですから、逆進性があるから、それを負担を軽減するためということで、彼らは軽減税率っていう話になってくるんですね。本当に軽減税率が負担軽減になってるかどうかっていうことの検証も含めてね、これは、国側が認めて出さなきゃいけないと思います。ただ逆進性があるわけですから、それにを高めるための税率アップというのは良くないし、法人税と所得税これをもう一回見直してね、税率を段階的にこう上げていくというふうにね、変えていって税収を上げる、そういったものを正しい公平な税制だというふうに我々は主張をしているところであります。時間が来ましたので私の話はこれで終わりたいと思います。以上です。ご清聴ありがとうございました。あ、どうもありがとうございました。それじゃ あのちょっと10分ほど休憩して、それからあの細かなことを質問とか質疑応答に入っていただきたいと思いますので、ちょっと休憩します。それじゃ あの休憩終わりましたので、あの第2部質疑応答に移りたいと思いますけども、なんかあの今の話で分かんなかったこととか、あの聞いてみたいということなんかありましたらどうぞ自由に。はい、先生ね、あの前 8% 10% それと、まあ、0% ってありましたね。これは輸出企業に対する、ね、0% だったと。そうです。で、まあ、僕の浅い知識だと輸出企業はですね、消費税を戻し税としてもらえるということを聞いたんですが、だからこれは 0% と
関連してるんでしょうか。そうですね、関連してちょっとそこら辺のことをもう少し、はい、仕組みを教えていただきます。仕組みね、はい、もう多分うちの代表のね、古藤が資産をずっとしてたんですよ。はいはい、で仕組みはですね、はい、そうだな、まあ輸出企業ですから、はい、まあ売上があって、まあ、これ売上ね、はい、でこれが経費だと。はい、まあ、ここは儲けだとして、これ日本国内だけだったらこっちは払うわけじゃないですか、また企業にね、またこの企業にこう払うんですけど、これ例えばさっき言ったね、トヨタさんだとこれね、売り上げは海外輸出するわけですよ、はい、ね、これ日本、ここは日本ですから日本国内の消費税法ですから海外の人に負担してもらうのはおかしいよねっていうことなんですよ。これ売上輸出するときにこの売上海外の人に消費税を負担してこれはおかしいですよね。0%、ね、まあ税抜き、まあ車300万安いかな300万に、まあ、税抜きとして 10% 日本国内だと日本国内で同じ300万の車をじゃあ税抜きで税込み 10%足すと330万円で売り上げましたと、ね、300万売り上げで30万消費税相当額ですよ、ね、海外に負担させるわけにいかないから 0% かけるわけですよ。こう違いますよね、 10%、0% ね。で単純な話なんですけど経費もかける 10%、ね、経費もで単純にじゃあこれからこの経費引いたらどうなりますかって話。これ 0% ですから0円ですよね、確実にね。ね、じゃあこれは 10% で例えばじゃあ、150万にしましょうか。 この次の企業に払うの150で15万でしょ消費税は。じゃあ0から15を引いたらどうなります？マイナス。マイナスですね。これは別に納めるわけにいかないじゃないですか。マイナス。ね？これどうなると思います？マイナスです。申告したら、あ、じゃあ納付なしですね。じゃないですか。ね？それだけじゃないんですよ。あ、マイナスですね。じゃあ豊田さん15万返しますよということなんですよ。これで輸出戻し税の計算なんですよ。でこの15万どっから出るんですかね、この15万。それ不思議じゃないですか。これトヨタに入ってくるんですよ、15万。なんでトヨタに入ってくるかなんですよ。計算はこれですよ、計算はね。要は消費税ね、ここでここに15万払ってるじゃないですか、トヨタはね。それは国内ですよね。国内、ね、国内です。ここに払ってるからこの分をトヨタに返しましょうって話なんですよ。いくつか全然わからないですよ。わかんなくて当たり前なんですよ。わかんないですよ。なんでこれを返すの。これ15万負担してこっちに入ってるんですよ。ここの企業はね、ここ15万消費税ね、15万でまたここ
払ってるじゃないですか。例えばこれじゃあ5マイナスしますよ。そうすると差し引き15引く5で10万円これここ納めてるんですよ。ね。次から次へとこう納めていくことになるわけですよ。だけどトヨタはここでゼロだからこの分を戻してあげましょうって言ってるだけの話ですよ。国が。なんでそんな。国が戻してあげるんですよ。負担しちゃってるからここで。ここでこの負担が、ここでは10この中から10万円国を納めてるんですけど、ね、いいんですよ、意味わかんなくていいんですよ、意味わかんないんですよ、返す理由がおかしいんですよ。それが輸出戻しで、そう輸出してるから 100% 輸出だったらずっと還付ですよ。ですよね、うん、なんかおかしくないですか。普通考えても分からないですよね。分かんないですよ。分かんないですよ。やっぱり経団連、まあ大企業のねがまあ注文つけてですね、こうすれ合わせれって言ってるんですよ。それをまあ自公政権がですね言いなりにですね、まあ、まあ受け入れるんですけどさ、はいそうですかということなんですかね。単純にそういうことですね。そういうことしかないと思うんですよ。これで消費税は返ってくるんだから、消費税率が上がるともっと高くなるんですよ。これ20%だったら倍ですよ。消費者が負担をして負担をしてるって、ここの意味でね、やっぱり皆さんも負担感が出てくるってことですよね。まあ、そうしておきながらね、要するにインボイス10月1日から導入する、もう明らかにね、これは中小零細のですね企業、まあ事業者をですね狙ったもんだったわけですよね。そうですね、まあ必ず免税事業者だったらこれ10万払ってないですからね、うん、これ免税事業者から家庭事業者に変えるためのインボイスで見て、受かった見方すればそうですよね。これを国が取り上げたいわけですよ。でここだけの関係だったら国は15万送ってここで完結してればね、国税収赤字じゃないですかね。ましてやこれが免税事業者だったらさらに赤字ですけどね。まあこれは単純な話です。まあもっと複雑ですからね、消費税のね、こう次々こう取引業者は増えていきますけどね、こういったことが輸出戻し税で、輸出企業はこれで還付金をもらってるんですけど、ある国会の先生が言ってたんですけど、これ消費税の税収にこれ還付金掲載してないんじゃないのとかね、オブラートに財務省包んでるから実態がよくわからないみたいです。明らかにしてないんですよ。どのぐらい還付してるか、そう、ふにゃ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 、あ、そうなの。それは明らかにしてほしくないというね、その大企業や経団連側のねの要望を財務省は簡単に受け入れてるってことですかね。そうしか思えないですよね。消費税の税収ってさっきも統計出てましたけど、その中に輸出戻し税引いてるのかどうか、ちょっと私もそこはね、はっきりしないですけど、ちゃんとこの中に輸出戻し税これいくら入ってます、入ってませんって出てないですよね、統計の中にはね。財務省の統計の中にはね、企業は発表してないんですか。企業側も発表してないです。ですからだからうちの代表コトーは自分で推測してるんですよ、計算をして。まあ、ちょっとそこはわからないんですけど、計算したらどのぐらいになったなってます。いや、計算してどのぐらいの金額になった計算して、ええ、今日持ってない、ただ使いの、ええ、いつも年報書に書いてありますけど、あ、見るわかります。そう、トヨタでも何千億、何千億、うん、5、6千だったかな。いや、年によって違うけど、何千億のレベルですよね。還付、まあ、
あくまでもそれはトヨタが言ってるわけじゃないんで、古藤先生が計算するとそれぐらいで。推測、まあ、もちろんベースのある金額があって、はい、そこからこう計算して、このぐらいじゃないかと。そうです、ね、それはあれですか、トヨタとかいう数に好きを個別に出してる、それともトータル個別に、あの、ことですね、こう、あの会社指揮法とかね、こう、見てね、見て出してるんですけど、だんだんそのトヨタも、私もトヨタの株主で見てるんですけど、分かんないですよ、分かんない、だんだん計算書が分かんないようになってる、なんか節が。それ義務、まあ、法律では義務になってないんですね、それ。義務というのは要するに発表 しなきゃいけないという義務にはなってないんです。輸出戻し税を発表せよという義務にはなってないです。まあ、法律もないわ。法律にもなってない。まあ、ただ上場企業は決算書は開示しなさいってなってますから、うん、まあ、ちゃんとホームページに入っていって細かいやつを見れば出てきます。うん、ですから株主にでもね、うん、こう来るアナウンスの中にはもうちゃんとした細かいのはないですから。ああ、だからそれは書かれてない。そう、書かれてないし、うん、まあ細かい決算書にも書かれてないです。この輸出物税いくらっていうのは書かれてないですよ。だから計算をする。いや、これは中小企業でも何でもいいんですよ。中小企業でも輸出企業であれば戻し税はあるんですよ。まあそれは皆さんそう。で、トヨタだけは認められてるわけじゃないし、うん、まあ、もちろんそうです、うん、だそこはボリュームが違うんじゃないですか。違うね、そうですね、まあ、メインの企業、そうです、まあキヤノンとかもそうですよ、うん、日産もね、うん、まあ輸出したり、まあそういったところは輸出戻し税でもらって帰ってきている、うん、はい、先生、先ほどね、要するに法人税はどんどん下がる、でそれに反してですね、消費税はどんどん上がってる。で、これは結局ね、法人税の減税分を消費税がアップして、それは穴埋めしてるとおっしゃいましたよね。確か山本太郎がですね、これ7割ぐらいがね、要するにあの消費税の7割ぐらいは法人税に穴埋めされてるんじゃないか。つまり社会保障費、まあ、社会保障税ですね。にまあ、政府はよく言うけどね、もう全然嘘だということを、まあ、山本太郎は言ってたんですけど、その辺はどうですか。まあ、同じですね、まあ、我々も公平な税制を助けも同じ、多分同じ計算をしていると思います。あのやっぱり 70% くらいは穴埋めされてるか、まあ、7割かどうか分かりませんけど、まあ、令和さんもうちの資産を見てますからね、うん、最初令和さんとかもね勉強会に来てくれましたから、まあそれでまあ確信を得て山本さんはそうやって話してるかもしれないですね、うん、政府は嘘を言ってる、まあ嘘をごまかしてる、ごまかしてる、当ててることは当ててることです。いや、だって、まあ、ほら、ただこれ最後同じなんですけど、目的税ではないわけだから、消費税はね、うん、だから結局何に使われてるかっていうのは、うん、詳細が出てるわけじゃないんですか。お金にほら色はつかない、色はないからね、うん、色はないじゃないですか。たださっき言ったあの東日本大震災の復興財源っていうのは、ちゃんと財布は別にしてありますからね、その入ってきたお金はそのために使うから、出ていくお金もそのために出て使ってるわけだから、ちゃんと明らかなんです。まあ、それもだから国民はまあ分かってるわけですよね。今はしょうがないなっていうふうに、でそれは明らかになってるからですよね、目的税は。ただ消費税は目的税ではないので、うん、さっきも言いました法人税所得税と同じ財布の中に入ってますから、うん、確かに社会保障費に使われている、うん、ね、さっきの山本太郎さんが、ね、法人の穴埋めに使っている、でこれも同じ財布だから、うん、なるほどね、ね、嘘はついてないんですよ、どちらも嘘はついてないけど、ね、税収が
社会保障費に充てるんだと社会保障費もまあ年々増えてますから、だから追いつくためにはじゃあ消費税もその分ね、じゃあ上げなきゃいけないのかっていう議論も出てくるんですけどね、逆にね、じゃあ足りなかったらもう国民の皆さん我慢してねって、特別会計で消費税だけ集めてね、これ一切軍拡にも使いません、社会保障費にしか使いませんって言ったら当然それだけでは足りないわけだから、社会保障費はね我慢するか消費税上げるかなんていう議論が出てくるかもしれないと思うんですよね、うん、よく今分かりやすい質問なんですけど、いいですか、あの財務省はねよくあの緊縮財政ということでですね、なんとかこう国の借金を減らさなきゃいけない、減らさなきゃいけないから、まあ消費税も上げなくてよって、まあ、あの支出も減らそうということなんだけど、本当にね、まあ、まあ僕はまあ知識のかじっただけなんで、 MMT 理論ってあります。つまりね、もっとね要するに積極財政して景気が悪い時は国債をどんどん発行して、で給料も上がるようにしたい、まあ景気が良くなればね当然給料も上がってくるわけ、そういうことをねやることが、まあこれはレイヤーも言ってるんだけど、やることが絶対必要じゃない、で財務省は絶対それをやらない、でそれを やらないのにですね、例えばですよ、ガソリン税をですね引き上げるためにですね、原油元売りにですねこれまでですね6兆2000億円ぐらいですねこう積み込んでるわけですよ、そんな金あったらね、そんな金あったらもっと我々にですね国民にね現金給付しろと、で消費税を下げろと、でガソリン税もですね売っ払ったらいいんじゃないか、そうすれば絶対ね景気は良くなんだと、まあ僕はそう思ってるんですけどね、その緊縮財政っていうのはね財務省のね結局自分がこうお金をですねばらまくんじゃなくてですね、こうなんていうんですか、こう自分は偉いということでですね、この君たちこういうことをね、まあ言うこと聞けばねこれぐらいのお金をみんなあげますよみたいなことで、ですね財務省の権威を保つためにですねそういう緊縮財政っていうことをですね言ってるんじゃないかということでなんですよね。で最近森永さん「財務心理教」という本を出してるんですが、これ結構売れてる、要するに財務省の言いなりになっちゃう、みんなこう刷り込まれちゃってると、でそれはマスコミもそうだと、でもうそういうことがですね結局日本をですね経済を国力を落としてですね、でまあ何ていうか将来的にはですねすごい GDP もですね中以下になるんじゃないのみたいなことを言われてるんですけど、そこら辺はどうですか先生。まあ、MMT 理論は、まあ、ちょっと我々の会では、まあ、ちょっと否定的なんですよね。そうなんですか。だから無尽蔵に国債を発行して、というのも財政がやっぱりこう痛むわけですから、まあ、そこは、まあ、実際のところね MMT 自体も問題があるとは思ってるんですよ、ね、どんどん国債が積み上がってね、行くわけですから、まあ、確かにすればするほど、ね、お金がたまるわけですから出ていくわけですから、それをどうするのっていう いくつくところがよくわからない。で MMT 自体は日本がいい例だと、こんだけ国債があってちゃんと経済回ってるじゃないかって言っている成功例だって言ってるんですよ。そういう役割もあるわけ、うん、成功例だって言ってるからどんどん刷りなさいっていう話なんですよ、まあ、これはまあ大体というかね、合ってるかどうか分かりませんけど、ね、でも日本はこれ成功例なの、こんなに、デフレでね、国民の負担も増えてるし、ね、成功例じゃないと思うんですよ、うん、だそれがまあ一つと、まあ確かに財務省旧大蔵省ねの言うことを、まあ、お金をちゃんと握ってるわけですから、確かにね、でこれがずっとその財政国債をずっと発行してて、今、税収を上げる上げないっていうのは国力の問題でね、やっぱり上げると
前よく言ったのが、企業がみんな日本からいなくなるよっていう話ですね。法人税上げると所得税も上げると富裕層がもうみんな日本からいなくなるよと、まあ、最近は確かにね、ちょこちょこ日本から出ていく富裕層もいるみたいですけど、まあね、昔と比べてね、まあ、移りやすくなったっていうのは確かだと思いますけど、まあ、トヨタが出ていくかっていうとトヨタも いるしね、そうはならないと思うんですけど、まあ何ていうんですかね、財務省の言いなりっていうのは確かにあると思いますよ。これだけそのインボイスの運動が、まあストップインボイスがネットで署名が54万筆 ね上がって、で、まあ、彼女の話聞くとね、財務省、まあ、財務省というか国会議員もひどいですよね。こんなんでは最初1万筆だったわけですから少ないと、ね、10万持っててもこんなもんか、ね、どんどん付け返して今回も受け取らない、ね、状態を作ったわけですから、まあ、最後受け取ったっていうことらしいんですけど、まあ、そういった形でね、運動をこう黙認摩擦してきたわけですから、まあ、それは財務省が主導して消費税を導入したわけですから、これは絶対やめたくないんですよね。うん、だからそこはやっぱ経団連とくるんで、つるんでやっている、まあ強化のパイプがあるのかなっていうのはずっと思ってはいるんですけどね。うん、まあ、さっき言いなりにはなってると思います。ただ今のガソリン税の話もしましたけど、まあ国際情勢もあって、まあ、なって大変で、それをまあ巨額な補助金を出してるんだけど、補助金出すんだったら人事的にでも税率下げてもいいんじゃないかなって素朴に思うんですけど、どうですかね、それ。うん、だって結構出してますよね、そうですね、かなりですよね。うん、だから何でしょうね、まあ、現金給付もね今検討してるみたいですけど、ね、まあ、10万、ね、10万やりましたけど ね、それが、まあ、助かった人もそれだけでもねいるだろうと思うし、でも我々としては消費税ね 5でも0にしちゃったらそれはそれで助かるわけですから、もちろんが現実的かな。景気すごく良くなりませんか、ね、10% って大きいですよ。そう、恒常的になるから、うん、と思うんですけどね。ただそう言いながら絶対うんとは言わないし、ダメだったらまあ買い控えじゃないか、今 10% からこう下がるって分かったらみんな買わなくなる、で消費が悪くなるっていう話がねネットにも出てたと思いますけど、それはシンガポール、違うシンガポールじゃない、どうでしたっけ、マレーシア、まあ、世界各国も消費税減税してますよね。マレーシアとかの、マレーシアか、マレーシアもね減税しましたよね、いち早くね。まあ、下げると分かってるから買い控えするって言うんだけど、でもどっちみち下がったら買うじゃないですか。ね、そうですよね。だからタイムラグがあるだけの話じゃないですか、うん、ちょっと。だから一回下げてみてね、実験すりゃいいわけですよ。そうですね。まあゼロにするのが嫌だったら、じゃあ5にしてみましょうかと、うん、ちょっとこの状況を。そうですね。まあ大きな社会実験かもしれませんけど、まあ、各国はそれできてるわけだし、実際やってるところありますから、ね、そう、日本ができない、上げたんだからできるでしょうと思いますけどね。まあ消費税の制度だけ残しておいて、うん、数字をいじる方式っていうのもね、うん、考えられると思うんですけどね。でまあ本当にこうまだまだ始まったばっかりでね、いろんなことが面倒なことは最初から分かってるんですけど、よりまあ細かく Q&A なんかも全国税庁の Q&A ね、インボイスのどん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 増えていくんですよ細かくて細かくてね、全然抑えきれないということは、さまざまなその問題が噴出してきて、それに対処するためにですね、どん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 です、ね、まあ、Q&A が増えていくという
ことなんでしょうかね。そういうことです。あ、じゃあ問題山積みどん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 増えていくということですかね。そうですね。まあ日本人も細かいしね、最近は役所も細かいしね、あのとにかく重箱の隅も結構あるんですけど、まあ昔のおおらかなね条文の書き方でもないし、やっぱりそこ穴をついてくる人がいるから、余計国の方も細かく細かく細かく対処するし、もう悪循環で来てますよね。もうそう、それだけ問題が解決されないままですね、もう10月1日からスタートしてるっていうことなんでしょうかね。そういうことですね。単純にこれを待ち受しする方法っていうのはないんですか。中止する方法はあるでしょうね。例えばどういうことなんでしょう。まあ単純、いやこれはやっぱり法律だからね、やっぱり消費税をまあ一回止めるとか、さっき言ったように 0% でもいいし、ね、インボイスもやめるってもう条文か変えてしまえばいいんですけどね。条文があるんじゃなくて政権交代するじゃない。政権交代もちろんいいですよ、うん、いやそれ最大の希望方針、うん、そうですね。ただなかなか難しいですよね、政権交代今の状態では、ね、はい、まあ立憲のああいう、ね、あの手柄っていう感じで力をなさる。そうですね、うん、で自公政権 です、ね、その中止なり消費税を下げるというなんか実現させるためにはどうすればいいんですか。だから消費税自体が問題があるっていうのは自民党さんの中にもいるみたいなんですよね、うん、やっぱり消費税をこのインボイス反対運動の中でもやっぱりいるんですよ、自民党の中にも。で自民党にいた先あの議員も反対で、まあ、今回やめてますけどね、うん、辞めた先生がまあインボイス反対の時に来ましたけど、喋ってましたけど、やっぱりうーん自民党でも反対だけど上から抑えられてね、やっぱり身動き取れない、表向き言いたいけど言えないっていう議員もかなりいるらしいです。痛いですね。特にあの自民党議員でも税理士の方もいますよね。何人いますね。ほぼ疑問視してますよね、うん、消費税に関しては、はい、あのいろんな税理士さんだからあの実務をやってるってよく分かってるんだと思いますけど、うん、そうです。税理士の方は、うん、あの自民党議員でも正直反対ですよね。反対ですね、あの本音はね、うん、私辞めた自民党衆議院議員を辞めた方が よくネットでね、あの反対だ、まあ、こういう仕組みで反対だって、まあ、理論整然っていう出入りしながら言ってました。あ、それはや現役時代そういうこと言ったのかどうか僕は知らなかったですけどね。不公平な税制正す会の学習会に来ていただいてね、で一回来て何とか来てもらったんだけど、まあ、その現職時代ですか。現職時代で、まあ、立憲さんとか共産党さんとか令和さんとかみんな来た中で来なかったのは公明党さんだけ。でもやっぱりその後自民党さんに帰って怒られたんでしょうね。その後一回目来てくれなかったんです。あ、どうですか他の方で。なんかあ、いいですか。すいません、インボイスの登録事業者ではない事業者なんですけども、例えばホームページだとかチラシとかに、あの、なんだろう、価格プラス消費税って今まであの書かなければいけないってやってたじゃないですか、うん、でそれがあの10月からはどうすればいいのかなと思ってまして、あので、はい、あの今まで免税事業者だったんですか。登録人、免税する、免税で、そうで、あの消費税プラス、あの本体価格プラス税って書かなきゃいけない。それで書いてたんですよ、うん、書かなきゃいけないっていう、うん、これからどうするかって話で、はいはい、あの書いても問題ないんですよ。引き続き、はい、書いてもいいんですよ。
それは違法でもないし、ただ、さっき言ったように、世の中がね、まあ、これでちゃんと分かってくれる人は分かってくれるんでしょうけど、まあ、消費税を納めてるっていう気分になってるわけですよ。その時に、税って書いてあって、税、消費税を納めてるんだったら、ね、インボイス番号ないの、ね、なかったら、じゃあ取るべきじゃないんじゃないのって話になるから、書かない方がいいって思う免税事業者の人も多分出てくると思います。それもなんか聞いたんですよね。でそれであえて最初の方で話をした形だったんですよね。だから今までは記載しなきゃいけないということで、まあ記載してたんですけども、今後は、まあ、10月1日からは消そうかなっていうのは思ってたんですけども、最初そこから話しちゃうと、はい、答えがちょっとそうですねで終わっちゃうかもしれないとか思ったもんで、つけてあっても問題ないし、違法じゃないしね、法律上はね、はい、ただその世論 の, 風当たりね、やっぱり影響するだろうという、まあ、業種によったねと思いますから、まあ、プラス税を書かなくてもね、いいと思います。なるほど、うん、はい、どうですか。あとは自分も執筆もやってるんですよ。でそうすると出版の方から話来て、先ほど前の方で話したんですけど、自分は2月の方に来てインボイス登録はしてないってことでもうすでに出してるんです。でそうすると大体年末になると多分来ますよね。でそうすると青色申告して、でそこで還付金を送るんですよね。でそういう形になってたんですけど、まあ、ちょうど、まあ、10月前までは、まあ、インボイス関係ないっていうから、多分もしかしたら年末あたりに多分出版の方から支払い帳に来て、で、まあ、来年、まあ、2月ぐらいから青色申告し、自分で言うと青色申告して、で還付金いただくと思うんですけども、10月前までは。そうするとそれ以降は多分申請してないから、なんだろう、今までは税引きの形で入ってきて、でそれで、青色申告して帰ってくるパターンだったんだけども、今後は消費税を申告しない形でもらう形になるんですかね。はい、今のお話は税って2つあって、まあ、消費税の税と源泉所得税の税なんですね。執筆業の方は源泉税を取られるんですよ。払うときに、まあ、原稿料とか、まあ、出演料とか、まあ、著作権もそうなんですけど、原稿料として源泉を引かれると 10.21% 引かれるんですね。これが税なんですよ。だからこれは所得税の話なんですね。なので支払い調書に、総額税引き 所得税を引く前の総額とそれに対して所得税の金額が書いてある。これは今後も変わらないです。変わらなくて、消費税がそこにどう絡んでくるかっていうと、その総額が書いてありますよね。まあ、そこに、消費税が入ってるかどうかっていうことなんで、多分消費税額が、インボイス登録している人は消費税がこのうち消費税いくらですよっていうふうにこう明記される。でインボイス登録してない人はそれがないだけの話。項目打ち返ってみないといけないですね。で今所得税と消費税とかって今言ったんで、自分はもう入ってきて入金された金額と、であとは最後は次の年になって青色申告で入ってきたお金だけしか考えがなかったので、所得税ですからね、さっきの輸出還付金とは違って、あれは所得税ですから。その詳しい内容なかったですね。お金だから色はつかないというふうに考えたところがあったもんで、だからそこあたりはもう本当考えてなくて、それで今日来ちゃいましたね。はい、そこは所得税ですから。そうですね、所得税は自分でほら原稿料から引かれてますから、はい、自分で払ってる、まあなるほどね、原稿もらうところからその支払い調書もらいますけど、その支払い先がね、あなたから、払うときに所得税を取って納めてるから、あなたの税金なんですよ。だから書いてある、ね、あなたの税金でトータルで1年やったら、ね、
その所得税が返ってくる、あなたに返ってくるってことです。所得税のことだったんですね、うん、で自分が払ったものが自分に返ってくるんだ、これは別にいいですよね、理解できますよね。さっきのトヨタのやつは自分が払ってないのに自分に返ってくるって、ね、だから理解できないっていうのは皆さんその通りだと思いますよ。所得税の話ね。それ打ち返ってまずはそういうの確認します。おそらく、ね、来年以降ね、消費税の件でいうとインボイス登録してないから、今までじゃあ1万円現行ねで 10%、 まあ 10.21 なんですけど、まあ単純に言うと1000円ですよね。9000円入ってきたわけですよ、振り込まれて。本当はでも現行料1万だけど9000円入ってきた。で1000円は前払いするんですよ、ね、それが返ってくるわけですから。で今までは、ね、それが税込みだったのか、ね、税抜きだったのか、1万1000円で、まあ、1000円が消費税の計算だったのか、1万円で税込みだったのかで違うわけなんですけど、それでインボイス取ってる人は、じゃあ仮に、総額1万1000円でしたと、1000円が消費税相当額の計算で払ってましたけど、インボイス登録してないってことが分かったら、じゃあもういきなりね1万1000円じゃなくて1万円の現行料で払ってくる可能性がある。だからそこに、ここがやっぱりちょっと辛いところでね、先方から交渉来るってことですよね。交渉が来ればいいんですけど、だいたいほら昔からほら1万円現行いくらでってなってるじゃないですか。で消費税が、ね、3% から 5% に上がったって、 5% から 8% に上がったって、8から10に上がったって、現行料って1ページ1枚いくらって決まって、1本でいくらですかね、1本でいくらでしょ、ね、だから上がってないんじゃないかなと思いますよ、うん、で良心的なところは1本税抜きで1万円でした、消費税が上がるとこう変わっていくところもありますけど、基本的に税込みで考えるところが多いんじゃないかなと思うんですよね。そういうことですね。そうすると手取り消費、本当に消費税を納めたら手取りって減ってってんですよ。計算すれば分かりますよね、単純にね。だってここの計算なんて割る、0.9、 あ、ごめん、消費税ちゃんと計算しないといけないですね。税抜き、皆さん計算すれば分かりますよね。算数が苦手な人は分からないと思いますけど、ね、分かりやすく1万1000円だったら 1.1 で割り返すと税抜き、まあ、こういう計算を全部するわけですよ。でこれに、1万円に 10% かけるから1000円の消費税なんですよってなるでしょ。でこれがじゃあ仮に 1.1、 これが2倍になったら 1.2 じゃないですか。 1.2 で割り返すとこれが1万円切っちゃいますよね、当然ね、手取りが。でこれで免税制度がなくなったら、仮にね、ここだけ変わってって、これが変わらなかったら手取りが減っていくじゃないですか。免税制度がなくて消費税を納めてくれってなったら、ね、消費税が上がれば上がるほど下がるとか、そう、手取りが減るじゃないですか。そうですよね。ね、だからここをしっかり交渉しなきゃいけないってことですよね。だからだんだん消費税が定着してきて、良心的に、あ、そうだよね、これやっぱ上げなきゃいけないよねって、経理マンはね分かるんですよ、経理する人は。計算得意だし、計算通りやるから分かるんですけど、営業マンは分かんないんですよ。宣伝になるから安くてもいいかなって思ってたとこあったんですよね。お金は関係ない、とりあえずくれればありがたいなと思っていたんですよね。ここの交渉が基本的にほらできないんですよ。現行料はもうあなただったらもういくら決まっちゃって、はいね、例えば俳優でもそうですよ、一本寝たらここはもう1本いくらですよ、税金関係なくもう税込みで考えるなってると、そういうことです。いや現実に変わってないですもん、
例えば消費税が 3%、5%、8%、10% になっても私の経験だとほぼ四半世紀かそれ以上同じそこは、うん、ということですね。なんですここ値段の中に入っちゃってる、みんなそうやって計算を大体の人はするから、経理マンはちゃんと分解するんですよ。あ、1万円と1000円だな。だから1万円から消費税上がったら、じゃあね、1万円から率をかけて出てくる。だんだんそういう風になってきてありますよ。でインボイスもさっき言ったように、あの請求書があって、ここにレジュメ書いてあるように税抜きで考えて最後消費税かけますねってなってるから、だんだんそういう風になっていくんですけど、もともとは、全体でいくらだから割る、こういう計算をして税抜きに戻してやってたんですよ、頭の中では。そういうの考えてなくて、本当に入ってきたお金の方でしか考えてなかったですね。で、執筆の方は宣伝のためというふうに割り切って、あの少なくても割り切ってたんですけど、まあ、あの講演料であのもらえるという方で、よく見ないといけないですね、講演だって大体ねやると、はい、あの税っていうのは所得税の話ですから、ね、10万円だったら10万円だいたい切りがいいんですよ、ね、10万円、まあ、私も確定申告見てますからだいたい10万円、ね、で消費税を納める人は10万円で税込みなんですよ、渡す方がだいたい。そこにね、じゃあ消費税上がったから単純にじゃあ10万円で割り返すと端数つくじゃないですか、ね、皆さんだって結婚式とかね、葬式の時に大体1万とか細かな数字出さないでしょ。それと同じで、だってほら講演者にも大体1万円とか切りがいいとこでやるじゃないですか。で消費税上がっていったらじゃあ割り返しすると端数が出るからね、小銭が出るでしょ、ね、今日もじゃあ消費税上がったのと前と同じであれば値下げじゃないですかって話になるわけだから本来はね。でも私は別に消費税を納めてるわけじゃないから、うん、だからまあ税込みで多分何でも変わらないんですけど、そういうことです。どうですか。はい、僕もあのちょうど40年フリーランスで、まあ、大体原稿料で生活してきたっていうことなんですけれども、あの消費税だけじゃなくて、やっぱり確実に値段そのものも下がってるし、だから例えば30年前と同じ仕事をしたら、同じ仕事をしたら30年前より収入の3分の2ぐらいとか、現実にそういう部分もあるんですよね。それで先ほどあの売上税の話が出たんですけども、あれは確か中曽根の時の87年ぐらいで、非常にシンプルな形でパウンと出てきたもんだからものすごい反発で、確かその前の年は中曽根自民党がもう大勝、選挙で大勝するんだけど、一気に支持率が下がって、で89年のあの消費税 3% の時も社会党が大躍進するぐらい、それぐらいその民衆の反応が非常にはっきりしてましたよね。自分たちに負担を押し付けるものに対して猛烈に反発するみたいな。でただ一定程度あのバブルもあったんで、まあこちらの生活も若干あのアップするっていうのはあったんですけども、あとはもうひたすらこう奴隷根性じゃないですけども、あのなし崩し的にやられればやられるほど反発というよりはもうお上の言うことには逆らえないみたいな風潮が出来上がってると思うんですよ。でそれの上で僕はあのちょっとお聞きしたかったのは、その10ページのところにね、その先ほど若干触れられていたと思うんですけど、さまざまなインボイス制度反対運動において、その2023年大綱によればインボイス制度の見直しが実現されているが、小手先の措置であり見直したという設計を残すための見直しと考えられると。その辺ちょっとあの僕も勉強不足で、ただメディアもね、どこまできちっとそこら辺の問題なり、場合によってはその修正
あるいはその一定成果のある団体なりっていうことをきちっと展開してたんだろうか、あるいはその立憲民主党とか、まあ、例えば山本太郎さんの場合は非常にシンプルに展開してると思うんですけど、やっぱり民主党系の流れっていうのは果たしてそこのところの、現実的に変える、あるいはその反対した上での、実現可能なその修正なりなんなりっていうのはどこまでできてたんだろうかっていうのは今日はちょっと僕はよくわかんないので、この辺のところをちょっと教えてもらえますか。そうですね、このインボイスのこの法律ができた時から、まあ、我々はちょっと危機感は持ってたんですけど、世論に訴えてもなかなか反応がなかったんですよね。なので、ここに来て、まあ、インボイスの反対運動がこう、ここ本当に半年ぐらいだと思うんですけど、その間彼らが何か対抗措置を取ってたかというと取ってないと思うんですね。ただ民主党系の中の議員の先生と勉強会をやったりしてましたから、危機感はあった先生はいて、やっぱり、増税はなしにして、あ、消費税率はアップするのなしにして、ね、もちろんインボイスは廃止でね、動いてた先生はいるんですよ。で、我々の意見にも同調して法人税率を所得に応じてアップしていこうって動いてくれてる人はいたんですけど、なかなか大きな声にならなかったっていうことですね。ですから結論は何も動いてないと同じになってるんですね。で、この見直しがあったっていうのは、ここのところそのフリーランスの彼女がですね、まあ、フラッと前に、まあ、古藤先生を訪ねてきて、消費税って何なのっていう疑問からね、彼女が、その疑問からこう説明したら、この税率ってとんでもないというところから始めたんですね。ストップインボイスって、まあ、小泉さんですね、うん、そこから来て、そこからこう運動が展開していってっていうことで、すごく彼女が普通の、本当に消費税分かんない普通の人だった、普通のフリーランスの人がここまで54番率もね集めるぐらい運動ができたっていうのは、すごくすごいことだなと思ってるんですよ。で、まあ彼女はやっぱり、自民党さんにも声かけて、要は野党に声かけてもどうにもならないからということで、自民党にも声かけて、公明党にも声かけて、いろんな、業種にも声かけてやった結果なんですよね。いや、すごく、まあ、いろんな人も協力してこうなったというふうに思ってはいます、うん、だからその中で、去年の1万筆がこう変わってきたっていうのは、一つはその経過措置っていうのはね、もともとあったんですね、まあ、さっきちょっと触れましたけど、まあ、インボイスが始まって3年間で免税事業者と取引しているところは、さっきの仕入れ在庫控除をじゃあ8割、ね、100% は見ないけど8割見て、次の3年間5割ですよっていうふうに、経過措置もあったし、用意はされてたんです、財務省、うん、ただそこからまたさらにこの半年間1年の運動で、また違う2割特例とかっていうのができた、ここには書いてませんけど、免税事業者から課税事業者、インボイス登録することになった人は、とにかく売上に入っている消費税の2割だけ納めてくださいと、そう、うん、そうなったんですよとかね、そのインボイスはじゃあ1万円未満はもういらないですよとかね、まあ、いろんな経過措置が出てきたんですよ。まあそういった運動が、まあ、影響したじゃないかなというふうには見てるんですけどね。ただそれは小手先で、インボイスそのものがもうおかしい、消費税もおかしいんだけど、インボイスそのものも今突然言われてね、おかしい、なんで帳簿方式のままでいいだろうというところに戻んないのかっていうことでね、まあ小泉さんなんかこの運動はインボイスが始まっても、ね、続けていくという決意を、まあ、先月もしてましたからね、うん、
抜本的な解決策にはなってない。ちょっと聞きたいことがありまして、インボイスをなんすかね、やることによって2500億円上がる、税収を上げるっていうふうに大体ですけども聞いてるんです、はい、でそのことによって、まあ、フリーランスだとか、まあ、個人事業主だとかそういう人たちが、まあ、の中になんか声優さんとかが生活なんか廃業せざるを得ないとかってなんかテレビでやってました。でそうするとそういう方たち、似た方たちが多分他にもいると思うんですけども、廃業せざる、なんだろう、インボイス入んなければ廃業しなきゃいけないのかなとか、そういうにも自分廃業しなくてもいいかなと思うんだけども、なぜ廃業しなきゃいけないのかっていうふうに思っちゃうところあるんですけども、その線引きいくらだとしなきゃいけないとか、なんかそういうのがちょっとわからないんですよね。なんか廃業しなきゃいけないとかテレビでやってるんですけども、要はね、はい、このレジュメの4ページのところなんですけど、要はさっき法のもやりましたけど、免税事業者のままでね行くと、まあ、取引がね減っていくってことなんですよ。で今まで300万、ね、フリーランスの方も大体、まあ、200万前後の人が多いって言われてるんですけど、200万からねフリーランスやってて取引が減ればね、200万が切って100万とかいったら生活できないと。だからフリーランス辞めて、ね、100万で食べていけないから、フリーランス辞めてどっかの従業員、ね、サラリーマンになって給与をもらった方がいいだろう、だから廃業するっていう意味なんですし、金額とかじゃなくて取引が減っていくだろうしってことなんですよ。じゃあということはそれもいくつか同じような業界でも人数が多いから、だからそういう形で廃業していくっていう意味ですよね。本当に自分に力、なんか特別な、なんかもの商品だとか能力とかあれば別に価格交渉はなんかそういうできますって意味なんですね。反面、あ、なるほど。だからアニメーターとか声優さんとか俳優さんとか、やっぱり駆け出しの若い人たちっていうのはアルバイトしながらですよね。コンビニでアルバイトしたりファーストフードでアルバイトしながら、本業は廃業、声優業だし俳優なわけですよ。いや、それで食べていけないですよね、芽が出るまでは。そうですね。ね、もうほとんどの人がそうなわけですよ。ね、夢を追ってこう言ってるわけ。その夢がまあ途中で諦めて他のところに転職していくっていうことになるのか、まあ、頑張って頑張ってね、やっていくのか。でももうこれがあると頑張れない、ね、ある人はもうインボイス取ってね、じゃあ取引やってると、ね、もうしょうがないよと。でもそれぞれ環境が違うじゃないですか。親がいて、ね、自宅があって、ね、家賃も払わない、まあ、払わないと払わなくていいとかね、親がちゃんと食事を作ってくれる、ね、それは頑張れる、ね、家賃を払いながら田舎から出てきて夢を持ってきたけど、出てきたけど、インボイスも登録すると消費税を納める、ね、まあ、そこから 10% 納めるわけではないんですけど、まあ、結構さっきも言ったように消費税複雑じゃないですか。ちゃんと説明しないと分かんないから、その売上なんかで 10% 取られるんじゃないかとかね、こう思いが出てきてるのも事実ですよ。でそうすると 10% 減るっていうことはね、やっぱり死活問題じゃないですか。200万100万の人にとったら、100万の人で 10% 取られたら、え、90万でしょ、90万でどうやって生活するのって話になるわけだから、そしたらもうやめちゃって、ね、違う職業、ね、転職して、いいところに就職して夢を諦めようという意味での廃業が多くなるのではないかと。深いですね、いうことですよ。あ、よろしいですか。また聞き足りないことがあれば。ということで、はい、いいです。話を聞いてて暗くなりましたけど、どうもありがとうございました。はい。ありがとうございました。